まずは、レベルチェック、まあ、体力も含め、格闘技のレベルも含め、まず会員さんがやってるような縄跳びやったり膝上げやったりシャドウやったりというのをまずはチェックしていこうと思います、はい、まあ縄跳びなんだけど3分間ですね。普通に、まあ、こう両足で跳ぶのも全然いいんだけど、こう1、2、2ステップで跳べるとリズムが取れていいかなと思います。こうこうこう、右右右左右右左左難しいよね、うん、まあまあ、 できる範囲でいいので、はいはい、やっていきましょう。3分間はい、いきます。よーい、スタート。やろうとして、えお、そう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 、できてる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 、そうそうそう、できてるいいじゃん、いいじゃん、できてる、うん、ちょっと慣れてきたら右左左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 左いや、上手上手、いや、いいと思う、いいと思う。この2ステップ、なんで2ステップが必要かっていうと、キックボクシングだとこう、膝上げにグン、グンってやるときに、このままこういう膝じゃなくて、しっかり引いて、引いて刺す、引いて刺すっていうのが大切なので、飛んでるときも引いて刺す、引いて刺すイメージでポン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 っていうリズムを取れると、すごく結構ね、打撃系ってリズム感が大切だったりするので、それがマスターできるように、今もちょっとぎこちないではあるけど、だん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 もう何も考えないでパッパッパッパってできるようになると思います。頑張りましょう。はい、はい、センスないですか。60点ぐらいじゃないですか。はい、60点ぐらいだと思います。はい、ここからどれだけ伸びるか、はい、じゃあね、はい、じゃあ次いきますか。次いきましょう。はい、次は膝上げ、膝上げですね。膝、さっきも、縄跳びの時にやったように実際相手に対して膝蹴りを刺す。で、膝上げの時のポイントはこう、ももではなくてちゃんと膝の頭を刺すこと。これがこう横だったりすねだったりならないように膝の頭をしっかりガンガン刺す。で、この時も1、2、2、こうじゃなくて後ろから刺す、後ろから刺す。さっきやった縄跳びの2ステップと一緒です。1、2、1、2、1、2。で、実際相手ってこうやって立ってて、例えばこうなってる相手が前傾になってるのであれば真上にこう上げるだけでいいんだけど、基本立ってるものに対して真横から刺すので、後ろにかかとを後ろに引いて刺す、後ろに刺す、っていうのをやっていきます。はい、はい、ポイントは膝の頭をしっかり当てることで、角度を上ではなくてかかとをなるべく腰につけた状態でさっと真横に刺すことを意識して3分間やっていきましょう。はい、はい、頑張って、レッツゴー。1、2、1、2、1、2、1、2、1、そうそう、いいよ、全然いいよ。2、1、2、1、2、そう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 、曲げて、そう、刺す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 、いいね、いいね、いいね。ためを作って、グサッ、ため作って、グサッ、そうそうそう、オッケー、オッケー。あと20回いこう、はい。1、2、3、4、5、6、7、8、9、10、2、2、3、4、5、6、7、8、9、10、OK。
ふふふって、はい、これを3分間の2ラウンドを上手にもでできるようにしましょう。はい、はい、今のところどうですか。30点ナトミ60点、はい、これ30点、はいはい、から、上げていきますよ、ね、はい、頑張りましょう。はい、はい、次は、シャドウボクシング、シャドウボクシングかキックボクシングかをやりましょう。はい、はい、シャドウのポイントは、うん、鏡を見ながらなんだけど、こう実際相手がいることを想定して、でしっかりガードを上げること、あとバランスが崩れない、打った後に例えばガードが下がってるとか、で相手がいることを想定はするんだけど、基本的にみんなこうなんだろうな、自分のやりやすいようにこう打つだけ打つだけで終わってることが多いので、それって相手が見えてても、これって攻撃してこないの相手って、じゃなくて相手が攻撃してくることも考えてディフェンスカット、まあ習ってる範囲で分かる範囲でいいから、カットもしながら攻撃で、今いるみたいにここだけで動くんじゃなくて、相手は実際動くので、相手に対して自分も合わせて打ったら離れて打って回ってってやらないと、もうずっとここでここだけこうやってやってると、もうここにサンドバッグがあるのと変わらないから、なるべくこう動きをつけて、最初はちょっとね、初心者の方は恥ずかしいね、ダンスでこうフリーダンスしてみたいなね、恥ずかしいけど、一応もう基本通りでいいので、しっかりガード上げて一歩踏み込んで当てる、戻す、カットするとかキックする、でなるべく相手を見たまんまこう顔を切らさない、パンチしててもこう顔を切らさないで、相手がなんとなくなんとなくいることを想定してシャドウやっていきましょう。はい、できるのかな。できないですじゃあとりあえずできないですじゃないでしょ。できないです。はい、行きましょう。よーいスタート。いや全然基本通りで、基本通り、キレよく、いいよいいよ、全然いいよ。いいよ、いいよ、全然いいよ、全然いいよ、うん、終わってからの方がなんか楽しそうですね。はい、終わってからの方が楽しそうですね。もう緊張してるんでしょ、ね、恥ずかしいんでしょ、ね、やっぱ恥ずかしさが出てるシャドウですよね。あ、シャドウが恥ずかしい、シャドウが恥ずかしい、やっぱ、うん、こんなこと本当に合ってんのかなって思いながらね。いや、わかるわかる、そうだよ絶対、うん、でもやっぱシャドウ慣れだから、全部慣れだから。何点ぐらいですか今の。40点。うん、40点。かな。まあ、一つ一つは綺麗ではあるんですけど、こう、効かないよね。うん。例えばさ、こうやって絶対痛くない。でも、パンって早くするだけで痛くない。同じことをやってても、はい、相手やって、パン、パンって当てるだけで全然違うから、今は多分、60代ぐらいの人とだといいかなぐらいのスピードレベル
60代の人とキックボクシングだよ今の、うん、実際はそうじゃないからね、はい、20代30代の人とやるのであればもっとスピードアップしなきゃいけないし、やることはたくさんあります。はい、頑張りましょう。はい